魔王、廃科になっちゃったら私たちバラバラになるの？凛明館の生徒であることは変わらないから、バラバラになんてならないわ。でも演劇科の生徒として舞台をすることは二度とできないってことですね。そんな、まあ演劇科がなくなっても同好会的なものを作ればできるんでしょうけども、今までの環境と全く同じってことにはならないでしょうからね。やだよ、演劇科がなくなっちゃったら私どうすればいいの？落ち着いて一恵。落ち着いてなんていられないよ。私もこのまま廃科になるなんて嫌です。はぁ、どうにかできないもんですかね。あ、撤回を求めてボイコットはどうでしょう。ゆっこは朝起きたくないだけでしょ。ありゃバレたか。もう真面目にやってって。玉尾先輩だってこんなに思い悩んでるのに。ルイも揺るぎないね。そうだ、署名運動とかは演劇家のみんなでさ。やめましょうよ、そんな叶うかわかんない博打みたいな努力。それなら時にはやらなきゃならない博打もあるわ。ねえゆゆこちゃん、まだ何か言おうとしてたよね。私はそんな夢みたいな博打やるよりかは残された時間をエンジョイしたいですね。だって残り時間が少ないなら署名やるよりも舞台やった方が良くないです？署名集めが嫌ってのもありますが。そのゆっこの提案に乗っかるわけじゃないですが、劇フェスを目指すというのはどうでしょうか。私今まで大きな舞台に出たことなくて、一度でいいから玉尾先輩と出られたらいいなって。それよルイ、さっき言ってたじゃない、シークフェルトは劇フェスに出てからいい感じだって。そういえば劇フェスに出場が決まってから入学希望者が増えたとかなんとか。解説サンクス。私たちが劇フェスに出場すれば入学希望者激増、廃科はなし、溢れる笑顔。さすが一恵さん、一部の隙もない完璧な計算ですね。でしょ、もっと褒めてくれてもいいのよ。ゆっこ、もしかして一恵先輩をば、あ、いや、なんでもない。るいちゃん、みんな、私も劇フェス出場目指したいと思う。玉尾、ナイス判断。玉尾先輩、私も嬉しいです。よろしくお願いします。凛明館の私たち演劇家の底力、日本中に見せようね。ええ、精一杯頑張りましょう。まさかこんなに話が大きくなるとは。まあ縁だと思ってお付き合いしますが、ほどほどにですけど。何よ、自分から署名よりも舞台がいいって言い出したのに。あ、もうこんな時間。しまった、私日直だった。先行くね。行ってらっしゃーい。ところで一恵さんの前では言わなかったんですが、本気ですか？劇フェスに出て演劇家を救うって。それはそうなればいいなって思ってるよ。でもそれ以上にみんなと練習して劇フェスのステージに立って、私たちや凛明館女学校の演劇家にとって特別な思い出ができればいいかなって。そうですか、なら少し納得です。玉尾先輩、そんなに私たちのことを。私頑張って絶対に先輩をみんなを劇フェスに連れて行きますからね。ありがとうルイちゃん。さ、みんなもうすぐ授業よ。はい、玉尾先輩、それではまた後ほど。